ましておめでとうございます。もこママです。本年もよろしくお願いいたします。すずちゃんです。こんにちは。いい子ちゃん、いい子ちゃん、いい子ちゃん、いい子ちゃんね。はい、待っててね。閉めるよ。木を買ってきました。こちらは高い木なんだけど、こちらは安い木を購入しました。これはシンクで、ポータブル電源の空気口、タンクを入れるところ。もうちょっと横ビルの方がいいのかな。改善必要かな。ここを押しながらここを押す。グーって押すと動く。これだけでは動かない。まっすぐ切れてるけど目に入りそう。電動なのに時間かかる。そうだ、四隅全部これ穴開けなきゃダメだ。
くの？お外見るの好きだからいいね。こちらは4センチです。4センチはちょっと長いかもしれないけど、どうだろう。かまぼこを買ってきたらね、400いくらだったんだよ。業務スーパーで290円。今半額だよ。あら、そう。で、卵焼きも半額になってる。今がお買い得。卵焼きだか卵、なんだか当て巻きだか知らないけどね、そうしちゃったから。松本清父親何がお鏡すごいね。
違えたぞ。これ間違えた。こっちからじゃなくてこっちからベスにするんだ。すずちゃんもおトイレ行きたくなったでしょ。行くね、おトイレ。ここで見てる？まだいいの？大丈夫？あんた。すずちゃん、お騒がせしてます。どらどら。ギリギリかな。あ、これが邪魔してるんだ。実際さ、作ってみるとさ、この上の部分とかが邪魔してるかもしれん。この黒い部分、この棒が当たって家具が奥の方まで行かないから、ちょっとこれ大丈夫かな。椅子展開ができなくなる。ちょっと大きすぎたかな。思ったより圧迫感がある。おりーって感じ。も通過しています。札幌市新州スポーツ